ですか？この数字。ディープラーニングには GPU のパワーがすっごく大事です。 GPU っていうのはパソコンの中に入っている計算をするパーツです。パソコンで計算、パソコンの頭脳といえば CPU ですよね。 GPU はちょっと違って画面にどんな風に画像や映像を表示するかを計算することが目的で作られています。 CPU みたいに難しい計算はしません。でも簡単な計算を一度にたくさん高速に計算できるんです。そしてディープラーニングはたくさんの計算をするんですが、一つ一つの計算は難しくありません。なので GPU の力が大切なんですね。そういえば先生が RTX4090 っていう GPU が欲しいって言ってましたけど、一体いくらするんでしょう？